それが気をつめ。ありがとうございます。特急コウノトリ11号福知山行きです。電車3両で運転しております。自由席車は後ろ寄りの3号車です。電気は失礼しました。電気お手洗いを含めて全車禁煙です。喫煙コーナーもございません。おタバコはご遠慮ください。お客様にお願いいたします。車内でご不要になりました靴物は電気にありますゴミ箱に押してくださいますよう車内美化にご協力をお願いいたします。次は大阪です。13時10分に着きます。まもなく大阪です。お出口は左側です。お降りの際足元にご注意ください。大阪を出ますと次は尼崎です。